ご乗車ありがとうございます。新金谷駅普通列車です。次は新金谷終点です。ご乗車ありがとうございました。まもなく新金谷終点です。降り口は右側です。お降りの際、車内にお忘れ物、落とし物をなさいませんようご注意ください。この列車は家山、千頭方面へは参りませんので、ご利用のお客様、後続の列車をお待ちください。なお、一度駅の外へ出る場合には乗車券、また乗車運賃、駅係員へお渡しください。Thank you for riding. Please place your fare or your fare ticket in theご乗車ありがとうございます。まもなく川根温泉笹町です。降り口は右側です。ご乗車ありがとうございます。まもなく塩郷です。降り口は右側です。ご覧いただけますのが塩郷の大吊り橋です。こちらは高さが10メートル、全長が220メートルあり、大井川に架かる吊り橋の中では最大級のものとなっております。ああいうのが可愛いよね。
Please take care not to forget any belongings when you exit the train. Please watch your step. Passengers bound for Sesokyo Onsen, Ikawa, Shirasawa Onsen, Sumata-kyo Onsen, or Kanzo should change trains here. Please give your fare or your fare ticket to the station attendant. ご乗車ありがとうございました。終点千頭です。降り口左側です。扉はすべて内側に開きます。ドアから一歩下がりましてお待ちください。引き続き須磨京線路線バスご利用のお客様、駅前バス乗り場1番より10時30分。井川線南アルプスアフトラインご利用のお客様、ホーム変わりまして6番線から10時19分発井川駅です。各方面お乗り遅れないようご注意ください。それでは引き続き新緑の奥越えの旅をお楽しみください。ご乗車ありがとうございました。終点千頭です。お待たせいたしました。本日は大井川鉄道井川線南アルプスアフトラインをご利用いただきまして誠にありがとうございます。